皆さんこんにちは。ビーレジェンド管理栄養士の堀です。今日はですね、体にとってとっても大切な働きをする水の働きと水の重要性についてお話しさせていただきたいと思います。水はですね、栄養素には含まれないんですけれども、体にとって非常に大切な働きをしていますので、今回取り上げさせていただきました。まずですね、人間の体の約 60% が水分でできているというふうに言われています。半分以上が水分というわけなので、これだけでも体にとっては重要な役割を担っているというのは分かっていただけるのではないかなと思うんですけれども、具体的に水にはどのような働きがあるのか、体の中でどういった働きをしているのかというのを大きく分けて4つお話しさせていただきます。まず1つ目にですね、溶解作用という働きがあります。ちょっと難しい言葉なんですけれども、こちら簡単に言いますと、物質をですね、水に溶かして体に取り込みやすくするという働きのことを指しています。例えば栄養素が体の中で代謝するには、水に溶けた状態で代謝というのは行われます。そういった点で水に溶かすことで行われる体の動きというのがあるので、溶解作用、とっても重要な働きの一つです。で、二つ目ですね、二つ目は、老廃物の排泄です。一番多いのは尿なんですけれども、体にとって不要となった成分だったり、使い終わった成分を体外に排出するという働きも水分が担っています。これは、酸素や栄養素の運搬です。こちら体中を巡っている血液も水分というふうに考えるんですけれども、私たちが取り込んだ酸素だったり栄養素を血液に溶かし込んで体中に運搬するという作業、これとっても大切ですね。トレーニングしている方でしたら、この血中濃度とかですね、そういうのを考える方もいらっしゃるんじゃないでしょうか。栄養素の血中濃度、体をスムーズに動かすためですとか、酸素を体中に行き届かせるために水分はとっても重要です。そしてもう一つがですね、体温の保持です。運動をして体の体温が上がってくると、汗をかくと思うんですけれども、汗をかくことでその水分が蒸発して、体の熱を奪って、体温を下げるというような働きをしています。なんとなく水の働きっていうのは分かってはいたけれど、あえて大きくご紹介するとこの4つですね、水の働きになります。では、1日にどれくらいの水分を取ったらいいのかという話になるんですが、実はですね、日本ではまだ、1日に絶対この水分が必要ですっていうような基準が設けられていなくてですね、いろいろなデータを集めてみたんですが、まず一つに、欧米の研究では、生活活動レベルの高い人と低い人に分けて、1日に必要な水分の量を算出しているデータがあります。活動レベルというのはですね、1日のうちに体を動かす、強度とか頻度の高い人か低い人かという分け方になります。で、まず活動レベルの低い方で言いますと、1日に 2.3 から 2.5 リットルのお水が必要というふうに言われています。対して、活動レベルの高い方ですと、1日に 3.3 から 3.5 リットルのお水が必要というふうに言われています。1リットルぐらいの差があるわけなんですが、これは、活動レベルによって発汗量の違い、汗をかく量で違いが出てくるので、そういったところが影響しています。ではですね、日本ではどうかと言いますと、厚生労働省がですね、1日に 2.5 リットルのお水を取り入れましょうということを推奨しています。で、これは、先に説明しておきますと、単純にお水を 2.5 リットル飲みましょうということではありません。水分というのは飲み水からの水分をどうしてもイメージしてしまいがちなんですが、それだけではなくて、普段摂る食事からもそうですし、体の中で栄養素を代謝するときに生まれる代謝水というんですけれども、体の中で作られる水分もこの 2.5 リットルには含まれます。ではその内訳はと言いますと、
食事からの水分量を1リットル、体内で合成される水分、代謝水などが300ミリリットルですね。そして飲み水として体内に取り入れる水分を 1.2リットル、これらを全部合わせて 2.5 リットルのお水を最低限取り入れましょうというふうに推奨しています。一番目に見えて分かりやすい飲み水からの水分なんですけれども、これは最低限1日に 1.2 リットル飲みましょうというふうに言われています。体外に出る水分と体内に取り入れる水分のバランスを保つことができるのがこの 2.5 リットルという数字になります。で基本的には水分って不足しがちな方が多い傾向にありますので、この 1.2 リットルという数字にこだわらず、しっかりこまめな水分補給を心がけていただきたいと思います。厚生労働省がおすすめしている方法で言いますと、1日に、プラスアルファでコップ2杯の水分を取るようにしましょうというふうに推奨されています。で、飲み水からだけではなくて、食事からも1リットルの水分を取るようにというふうな、指標がありますので、例えば普段の食事にお野菜をたくさん取り入れていただいたりですとか、日本人だとお味噌汁とか飲む頻度って結構あると思うんですけれども、汁物をしっかり取り入れていただくというのも方法の一つです。